ジャッキー・チェンは1954年にイギリス領香港のビクトリアピークにてチャンコンさんとして生まれた。父親のチャールズ・チャンは国境内戦を避け中国大陸から香港に逃れてきたと言われている。身長173センチメートル。妻は台湾の元女優ジョアン・リン。息子は俳優の JC チャン。恵まれた身体能力を生かして暗い復讐劇が多かったカンフーアクション映画の世界にハロルド・ロイドやバスター・キートンなどのコメディ映画の要素を取り入れたコミカルで明るい作風のカンフー映画を送り込み、一躍アジア圏で有名になる。その後ハリウッドにも進出し、数多くの映画に主役として出演。65歳を迎えた2019年現在でも自らアクションスタントをこなすことで知られる。代表作はプロジェクト A など多数。彼の生い立ちを詳しく見ると、7歳から約10年間中国技劇学院にて狂劇や中国武術を学び、学院の閉鎖後映画のエキストラやスタントマンを務めた。無名時代、ブルース・リーの映画「ドラゴン怒りの鉄拳」1972年では門下生の中のエキストラやラスト近くでリーに蹴られて障子を突き破る重要なシーンでのスタントマンを務め、燃えよドラゴン1973年ではリーに首を折られるエキストラ役としても出演した。その後オーストラリアの両親のもとに戻り、俳優業から離れ左官やコックなどの職に就いた。1976年にブルース・リー作品の監督であるローウェイ・ラユイの呼びかけで香港へ戻り、ローウェイプロと専属契約し、芸名を陳元流から清涼と改名し、300本余りの映画に出演したが興行成績は振るわなかった。復讐劇でのシリアスな役回りが与えられることが多かったが成功には至らず、そうした反省も踏まえジャッキーは制作側に注文し、ストーリーやアクションにコミカルさを交え自身のキャラを生かした作品を作ることを目指す。ローウェイプロと専属契約中、1977年ユエン・ウーピン監督のスネーキー・モンキー・ジャケン1978年に出演した。ジャッキーが独自のコメディ路線を打ち出したこの映画は高い興行成績を突破した。続くドランク・モンキー水拳1978年でジャッキーはスーパースターとしての地位を不動のものにした。自作のクレイジー・モンキー証券1979年では監督業にも進出。1979年にはローウェイプロを離れ新たにゴールデンハーベスト社に移籍。ゴールデンハーベストで最初に制作した映画は自ら監督と主演作を務めたヤングマスター指定出馬1980年である。1980年代に入るとプロジェクト A 1984年やポリスストーリー香港国際警察1985年に代表される自ら命がけのスタントをこなす監督主演作品が大ヒット。香港映画界を代表するアジアのトップスターとなった。一時期批評家からの声に刺激され奇跡ミラクル1989年のような文芸路線を手掛けたこともあったが、アクションを期待してるファンからの要望を受け再びエンターテイメント路線に復帰した。日本との関わりはあまたあるが、ジャッキー・チェンが若い頃千葉真一の熱狂的なファンで、千葉のようなアクションスターになることが夢だった。テレビドラマ「キーハンター」でスタントマンに頼らず千葉が演ずるアクションに刺激を受けて惚れ込み、ジャッキーがスターと認められだした頃に東映京都撮影所へ千葉を表敬訪問したと言われている。多くの日本人はジャッキーの映画を見て育ち、自分の中では唯一無二のヒーローだったと言っている。録画した映画を何度も何度も繰り返し見て、映画によってはセリフも覚えてしまうものも出た。正義感があり、強くてかっこよく、コミカルで面白い。そんなジャッキーのイメージはもう過去のものになってしまったのか、最近彼の政治的な発言がたびたび物議を醸すようになってきた。台湾に関する発言。ジャッキーは2004年3月28日に親善大使として上海を訪問、演説を行った。しかし演説の草稿を無視し、
台湾の選挙直前に起こった319大湾総統副総統銃撃事件を天台的称は大きなジョークとし、中国と台湾が統一した方が中国をさらに強大にすると発言。このことで台湾のメディアや民衆の強烈な反感を買った。ハチビパスや行政院新聞局局長は彼が中国に媚びていると批判。このことでジャッキーの人気は台湾で一気に下落し、彼の新作映画の興行に影響を及ぼした。鬼などの民主運動家がジャッキーに民主選挙を尊重するよう要求した。新型コロナウイルスの感染が世界規模に広がる中、ジャッキー・チェンが2019年10月に発した愛国発言が再び注目され、ネットユーザーから批判の声が上がっている。中国及び中国共産党を賛美する発言が多いとされるジャッキー・チェンは昨年10月、中国の建国70周年にあたって国営テレビの著名人によるインタビュー特集に登場し、中国がくしゃみをしたら地球が驚くと発言。世界的な影響力を持つようになった中国を賛美している。このほど台湾の政治評論家ホアン・チュアンシャー氏が世界に感染が拡大する新型コロナウイルスの話題でこの発言を引用し、中国が咳をすれば世界が肺炎になると Facebook 上に投稿して皮肉り、中国を全時代的な体制と批判した。この投稿がネット上で注目を浴び、ネットユーザーから多くのコメントが寄せられている。ところでジャッキー・チェンはどこにいるの？まさか中国以外の場所にいるわけないよね。真っ先に武漢入りして活動していれば愛国は筋金入りと認めるが、そういう報道は見かけないなどとジャッキー・チェンに対する皮肉を込めたコメントが目立っている。ジャッキー・チェンについては2020年2月、新型コロナウイルスの感染が拡大する中、香港警察の幹部とのマスクなし宴会の様子を撮った動画がネット上で広まり、人々から非常識すぎると批判の声が上がった。さらに、この宴会でウイルスに感染し隔離されたようだと報じられる騒ぎもあったが、こちらはジャッキー・チェン本人が否定している。香港では2019年3月から反政府の大規模デモが続いている。きっかけは香港政府が逃亡犯条例の改正案を立法会、議会に提出したことだった。香港で捕まった人が中国本土に送られるというのは、香港が1997年に返還されてから認められていた高度な自治に反するとして抗議が起きたのである。結局、香港政府はこの改正案を撤回したが、それでも火のついた反政府デモ隊はさらなる要求をしながらデモを続けている。中国の国営系テレビ局 CGTN のインタビューに応じたジャッキーは案の定デモ隊の火に油を注ぐようなコメントをした。最近香港での出来事は人々を悲しませ落胆させている。僕はいろんな国を訪問するけど、私たちの国は近年急速に発展しており、どこに行っても中国人であることを誇りに感じている。5つ星の赤い旗、五星紅旗は世界中で尊敬されている。さらに、香港は僕の生まれた場所で故郷、中国は私の国だ。僕は僕の国と故郷を愛している。心から香港に平和がすぐに訪れてほしい、とも述べている。この発言に対し、香港からはツイッターなどで辛辣なコメントが噴出した。香港はあなたのことが大嫌いだ。私たちが香港出身だと言うとジャッキー・チェンについて聞かれるが、それはもうやめてくれ。中国の世界的な台頭に疑いはない。力をつけて大国の地位を固めつつある。しかし一方で、国内の人権問題が欧米諸国から非難されている。また米国を中心とする欧米諸国は中国について自分たちの価値観を潰しかねないと脅威に感じている側面もある。そう考えると、中国が世界中で尊敬されているというのはちょっと言い過ぎな気もするが、中国国営系のテレビならばそう答えるしかないのかもしれない。いずれにせよ、インターネットで言動をチェックできる時代になっているので、著名人らもこうしたコメントをする際には非常に苦しい選択を強いられる。特に映画業界に身を置いていれば、中国市場を無視できないのは当然だろう。
ちなみにジャッキーはこのインタビューの少し前、台湾を訪問した際に香港のデモをどう思うかと聞かれて、何も知らないと言葉を濁したと批判的に報じられている。当然ジャッキー自身も自分の発言が物議を醸し、批判的な反応が出ていることも承知しているはずだ。それでも発言を止めることはない。公の場に出れば質問されてしまうから、それはしょうがないのかもしれないが、どうしても中国寄りの発言を抑えられないらしい。もちろん香港を一方的に叩くようなことはしていないが、反中国の雰囲気が高まっている中で中国を褒めたたえるのはいかがなものかという意見が出るのも理解できる。そんなことはジャッキーには釈迦に説法だろうが、それでも中国寄りの発言をする背景には、中国が映画産業において世界でもトップクラスの市場規模だという事情もあるのかもしれない。はたまた何か私たちには計り知れない理由があるのかもしれない。弱みでも握られているのではないかと。とにかくこれからジャッキーがどんな言動をするのかについて引き続き目が離せない。繰り返します。日華は元祖兄弟だった。世界は元祖兄弟だった。私たちは同志だった。敵は別にいます。もう一度話し合いませんか？